ドポワソンラーメンだ。ああ、ではまずスープから。エビ味噌や魚の内臓、すべてのコクが混然一体となって、このスープを麺に絡めていざ。いかん、意識を持っていかれる。うまみの暴力。トッピングは3種のチーズ、アイオリソースに唐辛子を加えたルイユ、クルトンの役割を果たす天かす、そして先ほどの。そうか、ヤスが砕いていたのは乾燥させ風味を倍増させた殻だったのか。やっと気づいたか。このラーメンにはスープの出汁からバターにまでそのパウダーをたっぷりと仕込んである。エビの旨味エキスはグリシン、アルたっぷり含んだ殻の粉末をそのまま投入してるんだから、強烈な美味しさも必然だわ。なるほど、暴力的なまでの美味しさ。この男にとって料理を食わすことはよかろう。ポージングなしのお畑とは、これは貴重なパターンですな。このわしを力任せに畑さすとは、見上げた度胸よ。網から麺を離して表面張力を切るイメージ。この空気にも押されてないみたいだな。ええ、集中して自分の料理とだけ向き合って、なんだか雪平くんみたいだわ。私の料理です、どうぞ。仕上がりも美しい、見事な。たん良い白醤油を合わせたもの、同じく醤油で調味する小梅と相性抜群だ。しかしそれだけでは説明できぬ、この旨味は一体どこから。それは野菜から出たものなんです。野菜。そうか、乾燥させることで旨味が凝縮され、生で使うのとは全く異なる風味に、その美味しさが全て溶け出しているんだ。なるほどね、田所お得意の必殺技ってわけか。スープを作り出すとは、幸福感で表情筋が戻らん。あ、麺を食べきる前にその小鉢も試してみてください。お好みでスープに加えてみてほしいんです。麺のに白髪ネギとシソと梅干しを合わせ調味したものです。味に変化が出て楽しいかと思ったので。変化どころではない。小梅の繊細な風味と調和しながら、野菜の甘みをさらに際立たせておる。おい、そのラーメン俺にも食わせろ。はい。出すとは。濃厚魚介や豚骨みたいな強い味は今の私ではとても作れません。臭み取りから味の調整までものすごい技術が必要ですから。でも小梅をベースにホタテと野菜の旨味を押し出せば、バランスを崩すことなく強いラン。強い。なんて強烈な旨味だ。淡麗スープじゃないの。すっきりした味わいの中にある甘い旨味は、この具材の組み合わせ、小梅か。小梅ラーメンです。小梅。小梅とは会津地方に伝わる郷土料理。干し貝柱の出汁で作る祝い事などの席で出される品だ。郷土料理をラーメンにアレンジか。ホタテ貝柱を主役に白湯スープ。この華奢な体のその奥には静かな闘志が燃えていた。強敵を恐れずに真っ向から旨味のガチンコ勝負を挑みよった。おい、塩の香りと旨味、腰が抜けそう。こんなラーメンが作れるなんて。でも負けたくない。タコ殴るにしろ、スープだ坊さん。私のホタテ&パイタンにはいかなる強敵にも立ち向かう覚悟がある。総帥が筆を。勝者はどっちなの。勝者は黒木場亮選手。
予定は全て終了いたしました。第3、第4試合は明日の開催となります。どうぞお気をつけてお帰りください。ふみやー、黒木箱、怖かった。わかるよ、もうめぐみ野犬に襲われるウサギみたいになってたもん。あれだけ渡り合えるなんて大健闘だったね。予選通過はまぐれなんかじゃなかったな。皆様、本日の審査お疲れ様でした。車の手配ができております。どうぞあちらへ。田所めぐみと言ったか。まだ計り知れぬ潜在能力があの娘には秘められているということか。気づかぬうちにはだけておった。第92期玉の世代。